この際赤澤亮生君の関連質疑の申し出があります。石原君の持ち時間の範囲内でこれを許します。赤澤亮生君。はい、委員長。赤澤君。自由民主党の赤澤亮生です。質問の機会をいただきましてありがとうございます。で、今の加藤委員の質疑に絡んでですけど、幸福国債手形のようなものという話がありましたが、これ年金法の改正案、これが成立をしなければ要は、まあ、不当たりということになるわけでありまして、私どもとしてはやはり幸福国債、これ戦後の一時期しか当初予算で発行したことないはずなんで、そういう事実を踏まえて、そしてまた、まあ、特別会計復興特会にですね、どうもつけ回したように見えるところもあると、まあ、これ粉飾まがいというと失礼になりますけども、かなり苦しい予算になっている、そこも踏まえてですね、これはもうおそらく全野党の委員の総意じゃないかと思うんですが、いつまでもこの年金を改正案が出てこないまま質疑続けることはですね、やっぱ難しいと思うんです。そのことは私もそう思っているということを委員長に強く申し上げておきたいと思います。いろんな機会に理事会で図っていただきたいと思います。で、本日は最初にですね、東日本大震災からの復興の問題で、次に首都直下地震や東海東南海、南海地震への備えを含む全国防災の問題について質問をさせていただきたいと思います。で、質問の意図は東日本大震災からの復旧復興についてもですね、全国防災についても今の政府の取り組み、特に必要な予算の確保が極めて不十分であること、これをご理解をいただいて、本日提案する内容を受け入れて政府の取り組みを万全なものに改めていただきたい、まあ、こういう思いであります。批判のための批判ではなく、問題点をどう解決するかの提案を同時に必ず行ってまいりますので、きちっと受け止めて対応をいただきたい、このように思います。まず東日本大震災からの復旧復興についてお尋ねします。明日いよいよ復興庁が設置されます。東日本大震災から1年近く経ってようやく設置にこぎつけたわけです。ほとんどの国民が遅すぎると感じていると思います。で、午前中の答弁の中で野田総理が与党議員の質問に対してですね、復興庁電光石火のスタートダッシュと行きたいものだという趣旨のご発言をされました。で、私は、まあ、1年近く経ってからですね、ようやく復興庁ができて電光石火スタートダッシュと言われても、被災者からすれば、まあ、何を今さらとまでは言いませんけれども、やっぱ遅いんじゃないかというのが実感じゃないかと思います。総理はもっと早く復興庁設置すべきであったとお考えではないでしょうか。野田内閣総理大臣。まあ、復興庁の問題も含めてですね、まあ、何かにつけ遅いというご批判をいただくことは、これはもう十分承知しておりますが、ようやく明日、スタートすることができましたので、復興事業を加速化するという意味において、特にワンストップで被災地のご要望を受けたまわって、そして機敏に対応するということで、しっかりと期待に応えていくように頑張っていきたいというふうに思います。赤澤君。パネルをお願いします。もうこの一目瞭然のパネルを用意させていただいたんですけれども、関東大震災の時は帝都復興院発災26日後に、まあ、設置をされているということであります。で、東日本大震災、2012年復興庁が発災336日後にようやく設置をされたということです。昨年末の日本版ニュースウィーク誌もですね、変われない日本一年の物語という記事の中で、唖然とする事実がある、復興庁の設立は311の1周年を前にした来年2月をめどにするという、職員が200人を超える程度の組織を立ち上げるのに信じがたいほどの日々を要している、未曾有の国難に対処する組織を作るのになぜ1年もかけられたのかと、国難という割には緩慢に過ぎる、こういう指摘をしています。で、復興庁の設置自体はこれ自民党の提案によるものでありますし、ただ我々がそもそも提案したのはですね、被災者の皆様のニーズにその場ですべて応えると、まあ、総理ワンストップという言葉を使われてますけど、本当にワンストップで真に被災者のためになるスーパー官庁を迅速に設置をしていただきたい、まあ、こういうことでありました。ところが、まあ、非常に残念なことに迅速な設置も行われませんでしたし、スーパー官庁にもなってないということを私は感じております。まあ、時間ばかりかけて明日設置された復興庁であるが、中身もまた問題が多いというふうに感じます。次のパネルをお願いします。で、これも簡潔に参りますが、復興庁の250人のですね、常勤職員のうち東京の本庁に約160人、
現地の復興局などに約90名が置かれるとされています。まあ、一言で言っていかにも頭でっかちではないですか。で、全体の6割強の職員が本庁に勤務する必要性が本当にあるのかと大いに疑問だと思います。ワンストップできめ細かな対応などとおっしゃってますけど、本当にその通りうまくいくかと、まあ、こういう疑念を、まあ、拭うことができません。まあ、これではですね、被災3県にせっかくそれぞれ復興局を置いていただきますけれども、地方公共団体などの、まあ、被災者関係者はですね、結局復興のために要望を責任ある人に聞いてもらうには上京しなきゃいけない、現地にも顔を出す、要は二度手間ではないかということを感じるわけであります。自民党としては必ずしもですね、被災者の希望に応えられない事態というのを、まあ、ある程度想定せざるを得ません。これは言うまでもなく、我々が決してですね、足を引っ張ったからではありません。我々の提案をそのまま受け入れてもらえなかったために起こっている、まあ、こういうことであります。で、一つまあ声を紹介すればですね、宮城県女川町の須田義明町長の声がですね、今隣でサポートしてくれている小泉進次郎議員の経由で伝わってきています。規模の大きな市や町の復興に予算機会資材やマンパワーが集中し、規模の小さな女川町などが復興から取り残されるのではないかと大いに心配している、こういうことであります。政府はまだまだですね、たくさんあると考えられる被災地でしかなかなかわからないニーズ、これしっかり組み上げる必要があると思います。そこで提案ですが、この図を見ればお分かりのとおり、被災3県に復興局を置くとされてますけれども、副大臣政務官、さらには事務方である事務次官、統括官、審議官、参事官、まあ、そういった幹部はですね、それぞれ分かれて、岩手県、宮城県、福島県の復興局なり、支所なりに常駐すべきではないですか。平野担当大臣。まず冒頭、帝都復興院と復興庁の資料を示されてお話がございましたけど、それに若干触れさせていただきたいと思います。まず復興はですね、政府一体で政府を挙げて取り組んできたということであります。それから被災者の支援、仮設住宅、まあ、様々な問題今提起されておりますけれども、それから応急復旧、それからあと次の復旧に向けてのいろいろな工程表、こういったものを作ってきました。さらに、これは自民党さんからもいろいろご提案いただきましたけれども、復興特区制度、交付金制度、こういったものを作って、私どもの考え方では、今少なくとも津波地震対策については、おおむねの道具立ては揃ったなという、そういう思いをしております。その上で復興庁が今回できてきたということであります。で、ご質問の趣旨は、現地にもっと人をということでありますが、まず幹部ですよ、幹部。責任者が行くってことです。はい、わかりました。責任者についてはもちろん復興局のところには政務官が一人張り付きますし、担当の副大臣がもうしょっちゅうそちらに行くという形になると思います。それからちなみに今現地の常駐には27人ですが、これから常駐約90人に増やします。それから本省の職員はですね、これ本庁にいるわけではありません。大体今、大体毎週毎週といってこない各市町村ぐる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 回りながら、復興計画の策定支援、それから復興交付金計画の策定支援、こういったものを巡回指導をやっております。ですから復興庁の職員が本東京にいるというよりは、むしろ地元に回りにぐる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 回りながら、そこでいただいてきた宿題を東京に持ち帰ってきて議論しながら、それで対応してきているということであります。責任者については現地に復元したいというふうに思います。赤澤君。今の平野大臣の答弁には私は嘘があると思います。政務官ってこれ専任の方は置かれませんよね。兵任の方が、他省と兵任の政務官が置かれるだけですよ。この復興庁の政務官を務めることができる兵任の方が本当に常駐されて張り付くんですか。今あなたそうおっしゃいましたよ。間違ってるなら訂正してください。平野担当大臣。もともと復興局には専任の政務を置きたいという発想はございました。しかしさまざまな協議の結果として、1閣僚増、そして2副大臣の増という形になりました。ちなみに復興局についてはですね、兼任の政務官になりますが、これまでも岩手県でも、それから宮城県でも、それから福島県においてもできるだけ現地に置くと。で、国会等々の都合においてこちらに来なくちゃならないでは来られましたけれども、まず現地に足を置いて現地を歩いていただくという、
そういうことで仕事をしていただいたというふうに思っておりますし、これからもその形は維持したいというふうに思っております。赤澤君、要するに常駐でなければですね、自分がもともといる役所の仕事が忙しくなったら足が向かなくなるんですよ。あるいは吊るし上げを食ったらいけなくなる、行きたくなくなることもあるかもしれない。だから常駐にしてくれと言ってるんです。じゃあ少なくともね、事務方の幹部だけは常駐にさせてください。平野担当大臣。まず吊るし上げるから嫌になったから行かないなんていうのはこういう人はいませんよ。まずそれからあと事務方の幹部についてはこれは常駐を原則としております。常駐にします。赤澤君。はい、今新しいあれがありました。説明資料を配られているものでは事務方の幹部は必ずしも常駐という説明になっておりませんけど、常駐にするという発言が今大臣からありました。そこは私は評価をいたします。政務三役や事務方の責任ある立場の幹部がですね、現場に常駐すればね、職員も仕事がやりやすくなるんですよ。それは間違いがありません。私役人だからよくわかります。その場に幹部がいることと、いや今役人じゃない、役人出身だからよくわかります。ちょっと言葉尻を捉えないで役人出身だからよくわかります。その経験にですね、もう照らせば本当に幹部がいるので仕事をやりやすい。それから被災地の関係者にとってもですね、地元で復興庁の責任者と直接話ができることのメリット大きいです。で、2020年までの次元の組織ですけれども、3年後の見直し規定もあります。で、自民党かねてから指摘した不具合、例えばですね、縦割り行政、それから二度手間、あまりここ細かくはやりませんけれども、もしそれが確認され次第ですね、3年待たずに即時改善を行っていただきたい。このことを強く重ねて提案をしておきます。で、次にですね、私は自公政権当時、自民党議員6名、公明党議員5名からなる与党被爆者対策プロジェクトチームの事務局長を務めていました。で、その経験に照らしまして、被爆者の皆様のための対策を規律する法律の考え方と、国費による福島県の子どもさんたちのですね、医療費無料化を認めない今の政府の考え方、私どうも合ってないんではないかと思うんです。そこでこれ小宮山大臣ですかね、改めて伺います。福島県の子どもの医療費無料化を国費で行わなかった理由は何ですか。小宮山陽子厚労大臣。福島県全体だけ、その福島県だけ18歳以下の全員の子どもの医療費の無料化をするということは、今の制度上、熟議を重ねましたけれども無理だということです。というのは、例えば今回の放射線の被爆線量は福島県下だけではなくて、宮城県とか茨城県とかいろいろなところで高い線量のお子さんもいらっしゃいます。ですから福島ということでやるのはなかなか難しい。それで今回福島が基金でこれに対応されることになりましたので、これまで国としてもそこにお金を入れてまいりましたし、今度東電の賠償金もそこに入るというふうに聞いています。それで先日総理もそこの基金がしっかりと足りなくならないように手当てをするとおっしゃっているので、そういう形でやりたいと思っています。で、厚労省としてはまた第4次補正予算で措置した安心子ども基金で子どもの遊び場を確保するとか、被災した子どもたちの相談支援などできることは、しっかりと取り組んでいきたいと思っています。赤澤君。じゃあパネルお願いします。これ被爆者援護法の全文です。法律全体大部ですので、考え方が分かるところを、引用をさせていただきます。要はこれ米軍が投下した原子爆弾でありますから、私は責任は米軍あると思ってますけど、国の責任において、我が国の責任においてということです。で、原爆投下の結果の被害、これは他の戦争被害とは異なる特殊の被害であることに鑑みて、高齢化の進行している被爆者に対して医療にわたる総合的な援護対策を講じると。で、同法の10条でですね、医療給付するということを書いて、そして被爆者健康手帳を持っている方たちは医療費が無料になっています。で、小宮山大臣のおっしゃったことはどれも私は反論になってないと思うんです。というのは、同じベースで考えれば、これ我が国の政府のが今回の東京電力の福島原発事故については、私は明らかに責任が大きいと思いますよ。そしてしかもその国が進めてきたエネルギー政策、原子力政策と何百年に一度の地震という特殊なものが組み合わさって起きた被害なんです。被害の特殊性も私はあると思ってます。で、加えて福島のお子さんたちだけじゃないって、だから国が出てくるんですよ。きちっとどれぐらいの放射線量がっていうことは決めることができるわけですから、手帳の制度を作るなりして、その時に放射線量を浴びた可能性があるお子さんたちについて
きちっと経過観察ができるように医療費を無料にするというのは十分あり得ることだし、親御さんたちはそれを心配してるんでしょ。若い頃に平均余命が長いうちに放射線を浴びると影響がよく出やすいという説もあるから大変心配なんだと。私も親だからよくわかります。それに応える意味で今の考え方でできない理由は私はないんだと思うんですよ。そこで伺いたいのは、これ総理に伺いたいんですけど、東京電力福島原発事故について国の責任も被害の特殊性も認めないというお考えですか。平野担当大臣。まずちょっと一つ誤解を解きたいと思いまして、ご意見コメントさせてください。まず福島県がですね、18歳以下の子どもに対しての医療の無料化を訴えてきたのは、この放射線に窮する健康被害というふうに異なる特殊な被害といういわゆる被爆という意味で私は捉えてないというふうに思っています。福島県が言ってきたのは、子どもたちがどういうふうな状況に置かれているか、自分は例えばですね、被爆する人のと怖いから外に出れない、出てないことによる精神ストレスがあって、ある子どもは肥満になる、ある子どもは生育障害みたいなのが出てくる、女の子に至っては私は将来子どもが産めないかもしれないっていうことに悩んで精神ストレスになる。つまりこの放射線という問題よりはダイレクトの問題じゃなくて、これから起因するさまざまなストレスといったことが、これが県立福島全域の中で広がってるんで、なんとか無料化をお願いできないかということなんです。放射線そのものだということではないということでですね、これと問題との中ですね、議論の混同はですね、ぜひ避けていただきたい。それは福島県の県民がですね、県が最も気を使っていることなんです。そういう中でですね、そういう中でだから私も18歳未満の医療 の無料化については、なんとかできないかというふうに考えましたけど、まあ先ほど小宮大臣も言われたような形の結果になりましたが、いずれにせよ、福島県は、健康危険を活用してということでございますから、その活用をして、この子どもたちの18歳以下の医療のについては、無料化をするということについて、その具体化のに今、着手をしているということでございます。総理答えますか、東電のやつは。野田内閣総理大臣。判決お願いします。基本的には、賠償を含めて第一義的責任は事業者の東電にあると、そうは言いながらも原子力政策を国が推し進めてきたわけでございますので、そういうことも含めてしっかりとその賠償を果たせるように万全を期していくのは国の役割というふうに捉えております。赤澤君。ありがとうございます。今のですね、答弁も私は満足をしません。平野さんね、被爆者援護をきちんと勉強してください。今は被爆者の方、被爆者健康手帳を持っている方たちは放射線に関係のない医療でも基本的に全部無料です。それは福島県の方たちは放射線を浴びた影響の可能性があると、そういうことですね。その点はおっしゃる通りだと思います。しかしながら考え方は同じなんですよ。これ別に医療についてね、放射線に起因するものだけ無料化されてるわけじゃないんです。原爆の被爆者の方たち、被爆者健康手帳を持っておられる方たちですね、ということなんで、その考え方をしっかりとですね、一回きちっと整理をしていただきたいと思うんです。私はこの点は両方をよく比べてものの考え方を見るとね、やっぱり福島県の知事が、佐藤雄平知事が決断をされたのは英断であるし、そして彼の要望現には、答えられない、要望はあったけど答えられないということですから、国の責任において一時的に東電が責任を負うのは私分かりますが、東電の賠償も単発でしょう。これ被害について250億だったか払いましたけど、あとどれだけ払うか分からないが、ずっと続くものではないですね。そして国の基金も限りがあるものです。しかしながら放射線を浴びたかもしれない親御さんたちはずっとお子さんの健康を心配するんです。続くんです。だから真剣にもう一度ね、今の議論を踏まえてきちっと考え方を整理をしていただきたい。私はぜひ福島県のお子さんたちの医療費の無料化を実現していただきたいと思ってます。平野担当大臣。委員のご趣旨、よくわかります。ちなみに私どもも特に子どものそういう精神ケアというのが大事だということで、平野文科大臣の指導の下で、特に新潟県の児童の
心のケア、今どういうふうな状況になっているか、こういったものをまずしっかり調査するという準備も進めてまして、そういった面でのサポートもやっていかなくちゃならないというふうに思っています。あと、なんとか無料化して しなくちゃならないという委員 の気持ちはきっちり受け止めたいというふうに思います。赤澤君、はい、前向きに検討していただけると理解をいたします。この辺はですね、我が党の地元の、吉野衆議院議員、あるいはいわき森参議院議員からも強くですね、要望が出ておりますので、もうぜひですね、しっかり検討いただきたいと思います。で、次に復興とですね、合わせて進められている全国防災の予算も含めて、その確保の問題について伺いたいと思います。東日本大震災からの復興と、これから発生することが予想される大地震、津波への備え、これを含む全国防災の予算の確保、これ非常に重要な問題ですね。で、これパネルをお願いをいたします。5年の集中復興期間のですね、被災地の復旧復興、それから全国防災の対策規模と呼んでいいのかと思いますが、19兆円で、そのうちの約18兆円が復旧復興、約1兆円が全国防災の対策規模ということになってたかと思います。で、私の理解するところですね、図を見ていただければ分かるように、平成23年度の一次補正予算から始まってですね、24年度当初予算を、きちっと消化をするとですね、ほとんど残らない、1兆円も切ってしまう、こういうことだと思います。で、この5年間の集中復興期間は平成27年度末まで残っているはずであります。残り、私の計算だと4000億ということになりますけど、被災者の皆様や国民の皆様の求めに応える復旧復興、全国防災を行うことは不可能だと思います。現にですね、例えば被災地陸前高田では防潮堤、完全なものができてませんよね。5年かけて作ると言ってますよ。その予算ちゃんと確保できるのか、被災地の関係者もものすごく不安になっていると思います。で、この対策規模については一定期間後にそれまでの実績を踏まえて、その後の復旧復興対策規模と財源スキーム等を見直すこととするとされていましたけれども、いつ見直すんですか。で、新たにどの程度の対策規模の予算を用意するんですか。さらにはその財源、その関係を教えていただきたいと思います。平野担当大臣。ご答弁する前に、先ほど私福島県を新潟県というふうに言い間違えたようです。大変失礼いたしました。福島県の話でございます。それからこの予算規模でございますけれども、これから災害査定、公共物の災害査定もおおむね分かった終了しつつあります。そういった災害査定が終わりますと、特に公共施設のこれから災害復旧にどれだけかかるかといった姿も明らかになってくると思います。で、その一方でこの 18.6 兆というのはですね、とりあえず当面これ必要な予算ということで、そしてできるだけ年度内消化をするというのは基本でございますけれども、必要な予算を積み上げたということでございまして、今年度それから来年度等々において必要な予算は一応確保したというつもりでございます。あと繰り返しになって恐縮ですけれども、災害復旧等々の全貌が見えてきますとですね、全体の予算の19兆程度で本当に足りるのかどうかということも明らかになってきますので、その段階で、きちっと議論をして、またも国会の方でも説明することになるというふうに思います。赤澤君。答弁はなかったですけど、全く答えになってないんですよ。だってさっき私例挙げたでしょ。陸前高田では5年間かからないと防潮堤が復旧しないって。国道沿い、本当に海沿い走ってる国道なんですよ。白波立つとね、私がそこ現地行った時も津波連想するんですよ。私でも怖い。もうトラウマになってる方たちはね、海沿いなんか通れませんよ。そういうとこ直すの5年かかるって言ってるんですよ。で、予算がもうほとんどなくなってるんですよ。用意した対策規模は今の答弁じゃ全然ダメですよ。それはいつまでにどれぐらいの規模をどういう財源でちゃんと説明してください。平野担当大臣。災害査定の全貌がですね、まだ私の方にもちょっと今届いておりません。今総理は鋭意を進めております。それで、実際に、この全体の予算像、それを踏まえた上で、それからともう一つはですね、市町村ごとの復興計画の中での高台移転、これについても今全体像がまだ必ずしも明らかになっていません。これもできるだけ早くということで、私ども現地に行って計画の策定の後押しをすると同時に、自ら計画の策定に参画もしておりますけれども、こういったことを踏まえて全体像を明らかにしたいというふうに思います。今しばらく時間をいただきたいというふうに思います。赤澤君。少なくともいつまでに
数字を出す、災害査定だって大体いつまでかか分かったらいいでしょう。いつまでに数字を出すんだって、それだけでもちゃんと答えてください。平野担当大臣。今段階で何月までというところまでは今ちょっと十分詰め切っておりません。いずれ委員の問題意識も私も非常に強い問題意識を持っておりますので、できるだけ早く出すようにしなければならないというふうに考えております。赤澤君。これだからね、みんな不安になるんですよ。要は後手後手に回ってるってことなんです。豊富に予算を用意をして、被災地の人たちには心配かけないようにやらないと、やっぱり先ほどおっしゃってたきめの細かいニーズとかそういった話に全然答えてないと私は思います。その点強く申し上げておきたいと思います。で、次にですね、被災地の復旧復興も問題なんですけど、私はもうそれよりもお粗末だと思うのは、正直言ってこれから首都を襲うかもしれない、あるいは東海東南海南海を襲うかもしれない、その地震に対する備えです。で、今日は残りの時間でその話をさせていただきたいと思います。で、これも総理に伺います。私クイズやる気がないので細かい数字なんかはいいんです。首都直下地震と東海東南海南海の3連動地震が同時に発生した場合の人的物的被害、東日本大震災と比べてもどういうふうに認識をしておられますか。平野国担当大臣。総理の手挙げです。東南海の三連動については今モデルを特定しまして、これから被害想定額等々の検討に入ります。今のご質問は首都直下型と三連動が同時に起こった場合ですね。これはちょっと大変な数字になるというふうに思います。日本の経済が本当に大きく揺らぎかねない大震災になると想定されますけれども、そういうことが起こらないように祈りたいというふうに思います。赤澤君。なんか今のを聞いてるとね、ちょっとダチョウを思い出すんですよ。怖いことについてはね、見えないふりしとけばいいってブッシュに頭突っ込んでですよ。被災地の復旧復興で忙しいのは認めます。前にも申し上げた通り、私広野大臣政治家として尊敬してますから。だけど手が回ってないんです、正直言って。で、簡単に言って200兆円でしょ。少なくとも、中央防災会議ですか、あるいは地震調査委員会だったかどちらか忘れましたが、東京湾北部地震いう、一番広域に被害が生じる18パターンのうちの一つが起きた場合、112兆円の経済的被害です。人的被害は死亡者1万1000人と言われています。これマグニチュード 7.3 の理解だったと思います。それから東海東南海三連動についてはマグニチュード 8.7 の想定だったですが、81兆円の被害で古い推計で2万5000人が亡くなる、3万6000人の方が亡くなって、200兆円の被害が出る。これの備えもやらなきゃダメなんですよですね。で、いや、もう平野さんに聞くよりは、やっぱり総理がきちっと指示を出さないとダメなんだと思うんです。それで総理にこれ伺います。被害についての先ほどの話も交えて結構ですけど、この首都直下地震と東海東南海南海の三連動地震、発生確率をどの程度というふうに認識されてますか。細かい数字はいりません。総理としてどう感じておられるかです。野田義彦内閣総理大臣。首都直下についてはこの4年で 70% という大変ショッキングな予測が出ておりました。その他もそれぞれ近い将来には起こりうるという数値が出ているというふうに思っております。赤澤君。で、4年で 70% というのを聞かれたんであれば十分危機意識を持たれたと思うんで、その前提で議論したいんですが、実はあれはですね、地震研がその後 50% 以下に改めたんですね。これはちょっとお騒がせだったニュースだなと私も感じましたが、で、一般的に言われているのは地震調査委員会のあれで首都直下がですね、70% 30年以内だったと思います。で、東海地震が高くて 1% 昨年より上がりました。 88%。 そして東南海が70、南海が 60% だったですかね。いずれも大変高い確率ですよね。30年以内に起こる方が確率が高い。そして、統計詳しい人ならもういつ起きてもおかしくないという、こういう判断をされるんだと思います。で、その上でただ30年以内にって言われると、人間やっぱり30年先、まだ先だなと、こういう感覚なんですが、次のパネルをお願いをいたします。で、大地震津波の連動というパネルを用意させていただきました。東日本大震災と同じようにですね、いわゆる三陸沖あるいは東北地方太平洋側という言い方もあるかと思いますが、マグニチュード8クラスの8以上の地震が起きたのは
数え方にももちろんよって1個ぐらい違いがあるかもしれませんが、2000年間に4回しかなかったと私は認識をしております。で、見ていただくと、真ん中見ていただくと、首都直下地震とどれも例外なく10年以内に連動してるんですよ、ということです。首都直下地震が前のこともあるけども、後ろであろうととにかく前後10年には入ってきてる。前には起きませんでしたから、今後10年でどうだろうと、はてつけてあります。それから西日本、これ東海、東南海、南海に限って調べてみたつもりですけども、一つを除いて4分の3で18年以内に連動していると、こういうことです。で、これを見る限りですね、まあそこに何年何年と入れたわけでありますけど、100年に一度の地震が我が国の場合ですね、起こると連動するっていう、そういうことなんでないでしょうか。で、マグニチュードについてはこれごちゃごちゃと字が多くなると見づらいんで省きましたが、慶長江戸地震、これだけマグニチュード 6.1 だと思います。それを除けば全部7以上、巨大地震と言っていいものです、ということで、これを見るとですね、まあ、歴史に照らせばまとめればサンプル数は少ないけど、東日本大震災起きればその後10年以内に首都直下地震が連動する確率が非常に高い、そして東海、東南海、南海地震も18年以内に連動してくると、こういうことです。あの東日本大震災、はるかに上回る人的物的被害が予想される大地震、津波、これの発生確率、かなり厳しくですね、受け止めないといけないんだと思うんですよ。明日起きてもおかしくないということはずっと言われてるけど、私はこの、まあ、パネルにある情報を、まあ、得たときにですね、やっぱり真剣にこれ取り組まんとダメだなと思います。で、危機管理の要諦は、まあ、ことが起こるまでは最悪に備えようと、で、備えといてことが起こってからは楽観的に対処せよということがよく言われます。ことが起こるまでは悲観的にと、でそれが想定外という言い訳を後でしなくていい大事な備えだということだと思います。総理もこれご異存はないですよね、うなずいておられます。ということでですね、今後10年以内に首都直下地震と東海、東南海、南海の3連動地震が同時に発生したり、東日本大震災の何倍もの人的物的が生じるということは想定して備えなきゃならない、このことには、まあ、異論はないだろうと思います。で、ちょっと長くなりますけど、10年以内に大地震、津波が連発した我が国の歴史について平野大臣、これ平野防災担当大臣、簡潔にお願いします。はい、今回の東日本大震災でも南北500キロ、東西200キロ、このプレートが動いたということでありまして、まあ、専門家は一応言うのは、プレートの要するに応力構造が変わっていると、応力構造が変わりますと地震の発生メカニズムも変わってきて、まあ、要するにその不安定からもうその安定化に戻ろうとする過程で、まあ、様々な地震があると、あるいは火山が爆発するということは一般的に言われております。例えば935年に上巻地震がございまして、これは規模が東日本大震災とほぼ同じでございました。この時は群発地震が前後40年50年にわたって頻繁にその起こっています。マグニチュード7クラスの余震だと思います。富士山の噴火も確か前後で起こりました。それから2000年の中でですね、日本の火山活動で最も大きい火山爆発がこの上巻地震の後の60年後でしたか、ちょっと今年齢は忘れましたが起きています。それは私も意外だったんですが、十和田カルデラの大爆発です。これはそういう意味で地震、それは火山で、もうまさに委員がおっしゃられたとおりです。これだけのマグニチュード8以上の地震がありますと、あまりこれを大げさに言いたくもないんですけども、ただ我々は真剣に捉えています。日本の経済の、日本の要するに国土の要するに基盤、特にプレートニクスという形、それがやや不安定になっているということはですね、相当頭に入れてやらなくちゃならないということだというふうに思っています。竹澤君。はい、10年以内ぐらいに地震が連発したことが歴史上あるかっていうんで、有名なのはやっぱり安政年間だと思うんですよね。で、これが理由でですね、幕府が割とたやすく薩長にやられたという説もあるぐらい、その時はもう地震が連発してます。でそれはもう改めて今認識かなり厳しく持っとられるようなんで、事実を繰り返すことはしませんけども、結局ですね、こういうことなんですよ。我が国においては大きな地震が来たら決してじゃあしばらくもう来ないだろうと思っちゃいけないんですよ。
来たらこの10年に連発するぞ思わないといけないんですよ。そのことはもう今日ぜひ確認をさせていただきたいし、その意味で言うと私はこれからまた繰り返しますけど、今の政府備えが全然十分でないと私は思ってます。でそのことを今から議論させていただく前にもう一つ閣僚の資質ちょっと聞いておきたいんですね。田中大臣、はい、今日なんか後ろの列に座っておられてちょっと顔が見えなくて残念なんですが、これからですね、大地震津波に国民、国家を挙げて備えなきゃいけないということです。で、自衛隊の災害派遣ということも当然ありました。ものすごく自衛隊に対する国民の尊敬と愛着って増しましたよね。本当に大活躍でした。ところで、田中大臣は東日本大震災の被災地について、視察に行かれたことがありますでしょうか。いつどこに行かれたかを教えてください。田中直樹防衛大臣。防衛大臣になりまして、郡山駐屯地にすぐ行ってまいりました。それからそれ以前はバス議連で、震災の後仙台を中心として視察をいたしました。その後民主党の国会議員の研修がございまして、視察をしたところでございます。赤澤君。郡山っておっしゃいましたけど、確か大臣出身地いわき市ですよね。まあ、その辺がか、あ、相馬、相馬ですか。わかりました。勝手があの辺割とよく分かっておられるのかなというふうに思いますけれども、そこでですね、じゃあバス議連の時には見に行ったこともある。民主党でも行った。大臣になってからも郡山の駐屯地に行った。被災地を実際に見られたですか。そしてそこからどういう教訓を得られたですか。田中防衛大臣。当然、地震の被害が大変甚大であったということでありますが、津波の被害で、海岸沿いが すべて、家屋が流され、また港湾がですね、跡形もなく流されてしてしまっておる地域もございました。そういう面では一次産業、二次産業のですね、この生活再建というものがですね、まあ、大変重要な状況ではないかというふうに思いますし、まあ、特に海岸沿いはですね、生活が成り立たない方々が非常に多いわけでございます。その中で生産基盤あるいは経済基盤というものをですね、やはり早くこの確立をしていくということが大事だと思っています。まあ、特に 国道から海岸沿いにおいてはですね、大変な甚大な被害が起きているということを拝見して大変心が痛む思いでございました。岡澤君。私はですね、あまり、まあ、申し上げたくもないんですけど、今伺ったのは最高指揮官である総理の下でですね、その指揮を受けながら部隊を統括する防衛大臣の立場でどういう教訓を受けられたんですかと、こう聞いた。もういいです、ちょっと申し訳ない。本当にね、そういう質問したんですよ。なんか経済基盤皆さん壊れてと、それはね、他の政治家の方がね、いろんな立場で見てきて経済基盤壊れてた、生活再建が分かるけど、私は部隊をどうやって統括するんだ、そこでどういう教訓を得たんだってあなたに聞いたんですよ。簡潔にお願いしますよ。これ本当笑い事じゃないですよ大臣。さっきの質問は田中防衛大臣、部隊を統括するあなたはどういう教訓を得たんですか。大変どうも失礼をいたしました。郡山駐屯地に参りまして、この10万人の体制のですね、状況を お伺いをいたしました。3月11日以降ですね、12月まで10ヶ月のこの勤務の中で延べ
少なくとも5ヶ月か6ヶ月ですね、隊員の皆さん方が本当に寝食を忘れてですね、やっていただいたということを報告を受けたわけでございます。防衛省 自衛隊としましては、この東日本大震災に際してですね、のこの貢献をですね、生かしながら、私もしっかり肌に感じながらですね、今後の震災に対して、この自衛隊の皆さん方、が本当に救援ができるようなそういうことをですね、これから踏まえてやっていければと思う次第でございます。赤澤君、今の聞いておられた国民の皆様、私不安になったと思うんですよ。というのはね、まず私の質問がね、部隊統括する立場での教訓と言ってなかったっていう、つまらないやじがあったけど、あなたに防衛大臣に聞いてるんだから、教訓って言ったときは職責に関わるものに当然それを聞いてるはずなんですよ。でしかも今のお話を聞くとね、報告を受けたとかしっかりやってもらったとか、その類のことをね、でも視察しなくたってわかるじゃないですか。あなたが現場を見て本当に防衛大臣としてこれから部隊を統括する指揮するときにどういう教訓があったんだということをね、言葉で語ってほしかったんです。で文章を見てもらう必要はないんで、私はこれ以上ね、田中大臣のちょっと虚しいので、答弁いただくことはしませんけど、結局ね、私からするとこれ本当に、朝鮮半島の有事とかいうようなことであれば、ご本業の方の防衛の関係で何かお仕事があるかもしれないし、さっきも言ったように10年以内に首都防衛いうことを本気でやらなきゃいけないと思うときにね、災害派遣されるとき、自衛隊が本当に決定的な役割を果たします。私からすると、職業人としての田中大臣の適格性、もうこれに本当に国民の生命が即左右される事態っていうのはあるんですよ、これ。で、私はね、本当にそのことを踏まえて、総理によくもう一回考えてほしいと思うんです。防衛だけでなく、災害対応についても私は田中大臣に今のやり取り聞いてても適格性があるととても思えないんです。国民の皆様すべてにとってね、明らかなことだと私は思ってます。で、こういう状態で、野田総理に伺いたいんですけど、総理はですね、こういう答弁されてます。適格性聞かれたときに、政務三役その他のメンバーも安全保障の問題に強い関心を持っているメンバーを配置してますので、こういう答弁ですよ。2月3日の衆議院の予算委員会締めくくり質疑、中谷委員の、質問ですね。で、それは田中直樹防衛大臣の知識経験が不十分であると、こういうことを承知して任命したという趣旨ですか。野田佳彦内閣総理大臣。まず自衛隊の今般の災害派遣における活動10万人を超える体制で、これはまさに勇気と真心を示して被災者の皆さんに高く評価をされています。私はそれは大いに誇るべきことだと思っております。そしてまさに防衛大臣変わりましたけれども、そういう隊員たちの心をしっかり掌握をして、この国をしっかり守っていくための職責を果たしていただきたいと思いますが、田中大臣を選んだのはこれまでの政治的な経験、あるいは蓄積、そういうものを踏まえまして総合的に判断をして、適任として判断をしたということでございます。赤澤君。総理はですね、すでに交代された市川防衛大臣の人選については適材適所とおっしゃいました。で、この度の田中防衛大臣の人選については最強最善と、なんかこう適格性がどんどんなくなっていくに従って言葉ばっかり強くなっている感じが私は率直に言ってします。それで士気高くとおっしゃったけど、それ無理でしょう。防衛大臣が防衛の基本方針聞かれたときに防衛白書をそれ読んだんですよ。一生懸命どうやって隊員が士気高く持つことができるんですか。私がですね、部隊にいたら、自分は違う役所で働いてましたけど、士気なんか上がりませんって、そのことを重く受け止めていただきたいし、総理はこういうこともおっしゃってます。今週月曜日の参議院予算委員会、閣僚の人選は私の責任だ、批判はいろいろあり甘んじて受けると、こうおっしゃいました。田中大臣の人選が誤っていた可能性を認めたってことですか。野田佳彦内閣総理大臣。閣僚は私の責任で選んでいる、いろいろなお立場からいろんなご批判は私が受ける、そういう意味でお答えしました。赤澤君。しかし批判を甘んじて受けないってことは、なんかそこに過去があったんでしょう。私はこのやり取りずっとやっててもですね、他の野党の意味もみんなやっとられることですけど、私は
まあ、なかなかせんないなと思ってます。総理に田中大臣の交代をですね、まあ、強く求めておきます。このことはもう繰り返し繰り返し我が党から出てくる話だと思っていただきたいと思います。そして、まあ、これから発生することが予想される首都直下地震、それから東海、東南海、南海の三連動地震についてですね、まあ、人的物的被害を最小化をしたいと、でそういった事態に対して、まあ、国全体、国土全体として、あるいは国家、国民を挙げてと言っていいと思います。バックアップ機能を最大化して、まあ、それらが発生した直後から救助、復旧、復興を最速化すると、まあ、この取り組みを万全したいと、こういう思いです。で、私はまあ今の政府には本日以降、総力を挙げて真剣に取り組んでほしいと思うんですね。で、この取り組みを私は国土強靭化というふうに呼んでおります。総理にお伺いをしたいのは、東日本大震災の教訓を取りまとめて、そして閣議などでですね、これから来たる地震についてこういう取り組みをしてくれというようなご指示をされたことがありますか。野田佳彦内閣総理大臣。中央防災会議であるとか、そのもとに作られました、防災対策推進検討会議、これ閣僚や有識者が入っておりますけれども、もう想定外のことが起こったというような言い訳をするのはやめようと、想定外のことも考え尽くして万全を期すのは危機管理だということでございます。特に先ほど委員から資料をご提示あったように、一つ大きな地震があると続くという傾向がございますので、いつ起こってもおかしくないという、そういう意味から災害の基本的な法制あるいは体制を含めて抜本的な見直しを今指示しているところでございます。岡澤君。はい、それではですね、ちょっとこっちのパネルを先に。これ国土強靭化の取り組みということでパネル作ってみたんですが、見てもらえばですね、端的に言うと復旧復興のためにやった取り組みですよ。それと同じようなことが書いてあります。今から簡単にさっといきますが、で私はね、事前復旧みたいな考え方が大事だと思うんですよ。200兆円かかる被害だけど、例えば20兆、あるいは場合によっては100兆お金をかけて減災に努める、その結果被害が半分になれば、ね、経済的な損はないですよ。だからこれ財源の議論してちゃダメなんですよ。200兆円の被害、これほっとけば起きたらそれだけの被害が出る、政府はそう言ってるんです。それだけの財源用意しなきゃいけないんです。どうせ200兆円用意しなきゃいけないんです。それを賢明な投資を計画的にやって、いかに少ない被害で抑えるか、これ我々の英知が問われてるんですよ。そういう取り組みをきちっとしてほしいんだが、そうなってるかというと、先ほど申し上げました、予算もない、枠が残ってませんよ、こういう話です。そして、復旧復興についてはね、ここにあるように基本法を作り、担当庁を我々の提案で置き、大臣も明日決まる、対策本部の設置がされている、迅速な計画を策定し、まあ、これ迅速でなかったかもしれませんし、十分な予算の確保も今できてませんが、少なくとも復旧復興ではこういった枠で目指してますね。で、それを迅速かつ着実な計画を実施していくと。このことで、さっき言ったことですよ。マグニチュード 7.3 の首都直下、8.7 の三連動地震でも200兆円、予想を超えれば300兆になるかもしれない、それをどうやって減災するんだと、本気でやるんだったら、こういうことはもうできてるはずなんですよ。私はどうしてもね、平野大臣がお忙しい、片手間でやってるんで、十分できないんじゃないか、で総理に伺いたいのは、復興担当大臣とは別に、この仕事をする、まあ、我々は国土強靭化と呼んでますけど、その大臣、きちっと置くべきではありませんか。野田佳彦内閣総理大臣。まあ、今回、復興庁の設置に伴いまして、新たに閣僚の増員枠が一つ増えます、まあ、そういう中で、防災を中心としてしっかりその職責を果たす、そういう大臣の選任をこれから考えていきたいと思っております。はい、いいですか。赤澤君。ありがとうございます。それで国土強靭化基本法を制定し、担当大臣を置いてですね、で対策本部を立ち上げると。で私は計画が本当に肝だと思うんですよ。10年間に地震が起こるなら、その間に、その前にやらないと意味ないんです。で、私は基本的に10年計画を国土強靭化計画、例えば作ってですね、その中に5年間の集中取り組み期間で、3年間の特別集中取り組み期間、総理もおっしゃったように4年以内に7割だっていうね、話出たぐらいですから、もうあれ見たときに、ああ、自分の考えていることは正しかった、3年以内の計画も作る、
その中で効果を上げれると、ここまではいけるというものを選んで徹底的にやる、計画的かつ集中的な取り組みがいると思っているんです。その点について総理はどう考えられますか。平野担当大臣。大変重要なご提案をいただいているというふうに思います。その前に若干今私どもが何をやっているかということについて若干短くお話しさせていただきます。総理から指示いただいております。東日本大震災からの復旧復興、そして合わせて東日本大震災の検証であります。これについてもさまざまなテーマを設けて、まだまだこれやらなくちゃならないことありますが、これを並行的に進めています。そしてさらに首都直下型東南海に備えてのさまざまな準備、これもまだまだやらなくちゃならないことがありますけれども、今鋭意進めております。具体的に言いますとですね、首都直下型でいろんなことを想定しなくてはなりませんが、例えば真夜中に平日に地震が起こったときにどうなるか、霞が関に人が集まるんだろうか、そんなことからまず議論しなくちゃならないというふうに思っています。そういった意味でテーマはたくさんございますけれども、担当大臣がどうなるか分かりませんが、きちっとした詰めはですね、ぜひ赤澤委員からもさまざまなご提案いただきながらですね、やっていく必要があると思います。私は委員の認識と全く同じでありまして、かなり危機感持ってって言い過ぎるとちょっと余計な心配も与えかねませんけども、我々の政務の政治家のレベルの中では危機感を持ってやらなくちゃならないというふうに思っています。それからもう一つ、こういった中でさまざまな想定をしてですね、じゃあそれにどういう備えをするかということについても合わせてしっかりとした検討が必要だと思います。これは復興予算とは別にですね、これだけの損害が想定する中でどういう対策を取れば減災されるかという、これは極めて大きな想定も想定されますので、それをどうするかということについてもですね、これはまず我々の中で詰めてですね、これ財源の問題等々もありますから難しい問題もございますけれども、危機感を持ってやる必要があるというふうに思っております。赤澤君。東日本大震災はですね、非常に大規模な、もう我々からすればもう太陽が隠れた、希望の太陽が隠れたぐらいのインパクトでしたけど、これから起きるやつも被害はですね、もっと大きいかもしれないということですよ。だから私は総理に繰り返しですね、本当に復旧復興で多忙な平野さん以外にきちっとこれと取り組める大臣を置いてほしいんです。現に10年計画、5年計画、3年計画なんて考え方をしてませんし、もう一つ例を挙げておきます。10年以内に耐震化ができなきゃ何の意味もない。地震が起きちゃってから耐震化したって意味がない。だとすれば、今は例えば民間の企業が自分の社屋や工場を耐震化する、私の理解するところ融資とか税制ぐらいしかないですよ。だけどこの10年に限っては勝負の10年なんですよ。だから国が一歩も二歩も前に出て、場合によってはもう本当に直接的に真水入れるというぐらいのことをこの10年はやる、そういう発想でやらないと我々政治家は仕事をしたことにならないと私は思うんです。でそのことについてじゃあ総理のお考えを伺います。ちょっと野田内閣総理大臣。先ほど平野大臣がご答弁をしたように、あらゆる想定の下でしっかり準備をしなければいけないと思います。で加えて今できることとしても、評価はいろいろあるかもしれませんが、補正予算や今ご審議をいただいている本予算の中でも全国のまさに耐震化の予算措置も講じています。学校や病院等についてまずはやれるところから全力を挙げていくことと、今おっしゃったところまで後半にどうやるかについては引き続き研究をさせていただきたいというふうに思います。はい、前田大臣を手を挙げてらっしゃるが時間がありませんからちょっと引っ込んでください。質疑者が前田さん、はい、指名してないの、手を挙げとるけど時間ないっつって赤澤さん、ありがとうございました。前田大臣も気持ちは分かってます、ということで別の機会にまたやらせていただきたいと思います。それでもう一つ指摘しておきます。これ情けないことだと私は思っているんです。19兆円の中で1兆円ですね、1兆円が全国防災に割り振られた、根拠聞いたんです。聞いたところが何て言われたか、阪神淡路大震災の後も1兆円やりましたから、それ以外の根拠ないんですよ。地震迫ってんですよ。東日本大震災上回る、場合によっては桁外れな、そういう地震迫ってんですよ。その時に全国防災の予算は阪神淡路大震災1995年の時に起きた地震、その時の後にやった予算と同じ額でいいやって、これは前例主義に習った官僚の方たちが一生懸命考えたことなんです。それをそのまま認めてね、それ以上に積み増してない状態で政治主導だなんて私は言えないと思うんですよ。
これはね、最も情けないと思ったことです。今回これについて質問するにあたってね、いろいろ調べて、だからもっときちっとですね、総理官僚が前例にとらわれて適切に対応できないときに、より広い視野でですね、政治主導が発揮されなければならない、その点についてどう思われますか。野田、安住財務大臣。はい、額は23年の3次と24年度本予算で1兆とび579億円ではございますけれども、最初に1兆ありきではございません。この予算については、例えばこの委員会でも、自民党や公明党の皆さんからも、例えば学校の施設の耐震化等は急いでやるようにというご指示もありましたし、そういうもので積み上げて、例えばそれは2000億円、3次補正で積み、今回は1200億円積んだりですね。ですから、積算をいろいろなお話を聞きながらやってきたものでありますから、阪神大震災のような1兆だから今回も1兆というご批判は当たらないと思います。岡澤君。今のはね、成り立たないと思います。というのは、もう足りないですよ。全然足りてません。でしかも、やってることが、地震に備えて、国家国民挙げて備えよう、3年、5年、10年以内にやれることをやろうっていう感じの取り組み、全然なってないですもん。今のお話についてはね、なんか積み上げあったっていうなら、それ紙で出してくださいよ、ね。きちっと出してください。いや、それは積み上げじゃないですよ。事実上予算が結果的にそうなったっていうだけであって、必要なものを全部洗い出して、3年以内にできるものが全部でこれですと、これについては措置しましたなんて説明全然なってないですよ。そこをきちっとやってくださいということを私申し上げているんです。この点はですね、総理にお願いしたい。最優先の課題として、この10年、特に本気で国土強靭化に取り組むということを一言いただきたいと思います。野田義彦候補、財務大臣、内閣総理大臣。ごめん。前田大臣も多分お話ししたかったということは、今回の大震災も踏まえながら、また次に対するその内も含めて、災害で強い国土づくりをしていかなければいけないということを多分おっしゃりたかったんだと思います。政府としても、委員のご指摘は、非常に共感する部分が多いと思いますので、いろいろ財政の問題がありますが、その中でも、やっぱり次なる対策を有効に講じていけるように頑張っていきたいというふうに思います。岡澤君。国民のね、生命を守るためですよ。で、首都防衛ということで言えば、国家を守ることでもあるんですよ。これ、本気でやっていただきたいと思います。今日私は申し上げた提案をですね、基本的に全部受け入れて実現していただきたい、強く申し上げておきます。合わせて最後にですね、一つ聞きたいのは、政府広報ですよ。一番最後のパネル出してください。昨年12月と今年1月、2回政府広報を行われました。これ、一体いくらかかったのか。岡田副総理ですか。はい、岡田担当大臣。昨年12月4日の新聞広報 2.9 億円、1月28日の新聞広報 2.8 億円のほか、昨年行った雑誌広報、啓発パンフレット合わせまして6000万円程度でございます。はい、ありがとうございます。岡澤君。そうすると合わせて6億を超えているということですね。で、私はね、これ無駄遣いだと思うんですよ。内容が、薄いっていうことを以上にですね、申し上げたいのは、これ閣議決定もしてないでしょ。で、閣議決定もしてないし、法律も成立していない素案の PR にね、なぜこんな大金費やすんだと。岡田副総理、行政改革も担当されていますけど、これは無駄だとはお考えになりませんか。岡田担当大臣。これは野田総理も常々おっしゃっているように、内閣にとって極めて重要なテーマであり、かつ国民生活、将来の社会保障、あるいは増税ということですから、極めてですね、影響も大きい、そういう意味で幅広く広報が必要だというふうに考えております。まだ法案もというお話がありましたが、例えば郵政民営化法案の際にはですね、私の記憶ではパンフレットがほぼ全国にこう配布されたのなったような気がするんですね。そういうことで先例はございます。岡田さん、あの時は25億つこた、25億なんです。岡田君。で、ね、政府広報は私ね、もうこんなことなので事業所やけど対象したらいいと思うんですよ。というのは民主党やね、野党の理解も十分得られてないし、政府広報に、ね、億単位の金使うのは私早いと思ってます。で、これ総理に申し上げたいんですけど、総理がですね、メディアから逃げずに
記者会見で積極的に広報すれば私よっぽど効果が大きいと思うんですよ。ぶら下がりはされないし、記者会見も私の理解するところ定例的なものというよりは自分がお話しされたいことがあるときに行われていると。何億円もの税金かけるんだったらね、そして反論ができない、そういう場で自分たちの都合のいい PR をするぐらいだったら、これはねしっかりと記者からの質問もある場で総理がきちっと説明されれば国民の理解は深まるものだと思います。 TPP でも何でも一緒なんですよ。総理が国民に本当に命がけで分かってくれと、俺はこれやらなきゃダメだと思ってんだっていうのはね、どうも伝わらないんです。私はそう感じてます。で、これもその表れじゃないかというふうに思ってます。要するに何億円もの金をかけて閣議決定がない、法律も制してないものをやるけども、年金資産の公開、これについて言えば税金は1円もかからないのに公開をしないと、まあ、我々から見ると都合のいいところ、こればっかり税金をかけて宣伝してですね、都合の悪いところになると一点隠蔽しているように思います。これ民主党の体質改めるべきだと思いますけど、最後に総理に伺いたいと思います。野田内閣総理大臣。私は記者会見は歴代の総理の中で過去最高のハイペースでやっています。ぶら下がりはやっていませんが、都合のいいときだけじゃありません。問責を受けているときとか含めて必要なときにはきちっとやってますんで、そういうことも含めて国民に対する説明責任を果たしていきたいと思います。政府広報は決められた予算の中で必要なことについて予算をつけて広報させていただいておりますので、それは無駄ではありません。しっかりと PR をしていきたいと思いますし、あらゆる機会を捉えてお訴えをしていきたいというふうに思っております。そうは言うけど6億です、ね、終わります。ありがとうございます。